戦得点達成の岡本。おっとこれはトリッキーなシュート。長はここも決めてきます。吉田、ここは自分がスリーポイント沈めてきました。野口走って合わせます。最後は吉田。ここはいいパスが入りました。よく走ってましたね。彼女は貢献度高いですよね。はい、大沼選手が決めてシャンソン11点目。ここもうまい合わせ、このシャンソン守りました。走ってますね。ナイスランです。山本ゴール下にはソハナ、三好、中のソハナ、高さがあります。バスケットカウント、ゴール下。ただ相手はソハナのブロックショット。山本、ソハナ、山本のスリーポイントシュート。山本のロングスリー、ステファニーの左コーナーが、砂川ここも決めてきます。砂川のシュート、エネオス、バッター早い、早い。岡本、ディフェンスからのブレイク、これがエネオスの持ち味です。高田、高敷のところ2人いっていますが、奥山、もうここもスリーポイント連続で決めてきます。寒い中会場に足を運んでくださった皆さん、今日も応援ありがとうございました。今日ね、3秒試合出場ということで、ここまで声が48% というのはどうでしょう。いや、高いと思います。今日も高確率で決めていきたいですよね。ました。早速岡本さやかがスリーポイント、はい、岡本、岡敷にパスが入りました。ここの大岡ライン、今日3点得点達成の岡本。今度は岡敷、バスケットカウント。斉藤、外へ出した。東堂のショットが決まりました。自ら行った、キックアウト、スリーポイント、綺麗に決まりました。山本から坂本、奪った、速攻、東堂、冷静に決めてきました。12番テク・フロンタ、テクへ渡った、ゴール下で攻めるか、行きました、バスケットカウントです。中でペク、パワフルに行った、飯島からバックカットを狙った、いい合わせ、再びペク。高田、もう一度しのアラスリー、決まった。逆サイドの高田へスリー、決まった。バックポーズが出ました。残り1分52秒、速いパス回し、合わせて渡部、ナイスシュート。中で空きました、高田がゴール下で決めてきます。今
たいのジャンプショット、森からひまわり、音からおっと、これはトリッキーなシュート、残り3秒、ひまわり、速いパス回し、篠崎のスリー決まりました。町田オコエスリー決まった。逆サイド内尾のスリー決まっています。今日はたくさんの応援ありがとうございました。なかなか難しい展開になってしまったんですけど、明日はリバウンドからしっかり取って勝ちます。